お待たせいたしました。福岡ペイペイドームです。福岡ソフトバンクホークス対埼玉西武ライオンズ、この一戦をお送りいたします。ホークスの先発は右の千賀、対するライオンズの先発は左のエンス、この両投手の先発が発表されています。さあ間もなくプレイボールです。ホークスピッチャーを交代します。モイネロ降板、そして最後は守護神の森、最終回1点リードの場面でマウンドに上がります。ライオンズ打線相手にどういった投球を見せるのか。ライオンズ何としても得点を挙げたい9回です。バッターはウー、直球ストライク、アウトローへ、いきなり150キロ、投げました、見送ってストライク、これで追い込みました。投げました、アウトコース、空振り三振、森ナイスピッチング。バッターは8番アイト、これが4度目のバッターボックス、ストライク、まずは決めてきました。第2球投げた、変化球ストライク、アウトローへ、追い込んでから第3球を投げた、ボール、投げた、打ちました、内野ゴロ、今宮掴んだ、今宮自分でベースを踏んでアウト、ホークス勝利目前。バッターは9番若林、ホークスここは何としても抑えたい場面。第2球投げた、2球目ストライク、第3球を投げた、ナックルカーブ見送ってストライク、さあ次の1球が最後となるか、投げました、外角低めいっぱい、見逃し三振、ギリギリのところに決まった、ホークス見事勝利を収めました。ご覧のように福岡ソフトバンクホークスが勝ちました。本日の勝ち投手千賀、負け投手エンス。さて本日のヒーローたちのインタビューが間もなく行われます。本当に今日は2人とも大活躍でした。